乗りまーす。閉めないでー。たく、急いでください。ギリギリセーフ。あー、間に合った。間に合ってはないんだけどね。はい、発車しまーす。動いた。キリンさん見れるかな。楽しみだね。ライオンわさわさしたーい。触っちゃダメだろ。え、何なのこの電車は。本日は電車サファリパークにお越しいただきありがとうございます。サファリパーク、世界初電車で行けるサファリパークとなっております。その先さまざまな動物がお待ちしておりますのでお楽しみに。ちょっと聞いてないわよ。案内板に書いてあったよ。そんなのわざわざ見ないわよ。いつも通り乗っただけよ。別によくない。何がよ。大した用事もないっしょ。チューン。おい、外見てみろよ。すごーい。ここからは草食動物のコーナーです。そうすけ、キリンさんだよ。わー、キリンさん餌あげる。そうすけに懐いてるね。僕たち友達になろうね。うさいくさい、さっさと通り過ぎてちょうだい。なんか飛んできたわ。ツバじゃね。チューン。ふざけるんじゃないわよ。だっせ。知能の低い生き物のくせに人間様に何をするのよ。あ、危ない。え、うん、チューン。大丈夫ですか。もう黙ってられないわ。なんですか。こんなのもう終わりよ、終わり。ちょっと何するんですか。やめてください。早く終わりにしなさい。ちょっとやめてくだ。レバーが折れた。これはまずいぞ。え、これだと電車のブレーキがかけられません。うわー、あのボブは何やってんの。ソースケ捕まって。うわー、このままだと建物に衝突する。ぶつかる。ボブさんが助けてくれたんだ。皆様無事ですか。はい。死ぬかと思った。マジ焦った。助かってる。今から救助ヘリを呼びますのでこのまま車内で待機をお願いします。まさかゾウに命救ってもらうとはな。マジパオン、ありがとな。あ、イガラシ危ない。え、ちょっとイガラシ大丈夫。かすっただけだ。車掌さん、ここのエリアって猛獣エリアです。やば。クソ野郎、怖いよ。みんな食われておしまいだわ。一つだけ麻酔銃があります。これを使ってな。私に任せて。え、一発で仕留めてやんよ。トラは草むらで気配をなくし突然現れるライオンより恐ろしい猛獣よ。何してんの。今だ、麻酔銃を撃て。バカ、逃げて。牙が刺さってんじゃん。逃げてたまるかよ。タクポヨと俺より弱い奴らほっとけるかよ。もうやめて、死んじゃうよ。撃って、俺に構わず撃って。生き延びるにはそれしかねえ。バカな真似を。イガラシ、後で絶対助けるからな。頼んだぞ。ナイス。イガラシ大丈夫。余裕だぜ。バカ、無理しやがって。車内の安全な場所に運びましょう。うん。なんだか暗くなってきたわね。怖いよ。ここにいたら大丈夫だよ。うん。ここなら扉もあるので安全です。救助が来るまで待ちましょう。うん。ママ、トイレは？あ、外でやってきなさいよ。あ、はい。まったく。早く帰りたいよ。そうだね。なんか動いた？ママ、どうしたの？そして危ない！ああ！ママ！かかってきなさい。お母さん、無茶だって。バカなことを。みんなには分かんないだろうけどね、親っていうのは子供のためなら何だってできるのよ。ママ。そして、あんたは強い子よ。女の子には優しくするのよ。ママ、行かないで。君たちも生きるためよね。キリンさん、え、すごい。何が起きてるの。キリンさん、ママを助けてくれたんだね。こんなことって、ありがとう。動物たちは言葉を話せません。でも心では話せるんだと思います。キリンさん、ありがとう。あのキリンもお母さんだったんですね。すごいですね。ちょっと社長さん。はい。私たち見捨てられたんじゃないの。そんなことないです。必ず助けが来ますから。私はのんきにじっとしてられないわ。ちょっと橋爪さん、どこに。すぐそこよ。え、昨日の夜飲み水を見つけたのよ。確かそっちって。橋爪さん、早速いただくわ。皆さん、橋爪さんが。え、みんなで助けに行きましょう。うん。飲んだ飲んだ、バカどもにも持ってってやるか。来るん
じゃないよ、あっち行きなさい。私もここまでのようね。ここで私が食われてあいつらの役に立てるならそれでいいわ。諦めてんじゃねえよ。あんたたち。橋爪さんは粘り強く生きてなきゃダメですよ。まだ死なせねえぞ、ババア。うん。トラちゃん、麻酔が効いたみたいだね。わかったわ。人のために命を懸けて、あんな猛獣に立ち向かえるあんたたちは、すごいわね。でもいい顔してたぜ。きっと誰かのためだったんですよね。皆さん、救助のヘリです。あー行きましょう。今回はこのようなことになってしまい申し訳ございませんでした。ありがとうございました。え、毎日の平和って当たり前じゃないんだなって思えたし、俺らは野生じゃ生きらんねえなって分かったし、動物たちが生きる強さを教えてくれました。キリンさんとも友達になれたもん。この命大切に生きようと思えたのよ。皆さん、動物たちが檻の中にいるって思ってたけど、私たちが安全な檻の中にいるんだよね。そうかもな。動物たちがいつも教えてくれるのは命の大切さです。命？動物たちは大半が人間よりも早く死んでしまいます、はい、生きている時に一緒に遊んだ楽しさ、そしてどんなに泣きじゃくっても二度と戻ってくることはない死んだ悲しみ、だからこそ動物たちが私たちに生きているということを理解させてくれる。でも日々亡くなることのない争いや自ら死を選ぶ人々、そんな僕ら人間に動物たちは教えてくれています。命の大切さを。